右を向いても左を向いてもつまんないことで悩んでるやつばかりだぜ。ったく、幸せは向こうから歩いてくるってわけじゃねえんだよバカ野郎。私が一肌脱ぐしかねえな、こりゃ。くー、なんだか血が騒いできたぜ。ありがたいよ、みなぎってきたね。
私より強いやつに会いに行こうか。殿下、聖火の宴に舞い散る。紫、もっと外に出た方がいいと思うぞ。燃えるぜ。でもお部屋の方が居心地いいから。よっしゃ、新たなお悩み発見。な、なんだ。心も体も裸になれば悩みなんか吹っ飛ぶぜ。何の話だ。これだけじゃないだろ。お前はここで退場だ。
顔してたって何も解決しやしないぜ。ルーカちゃん燃えるぜ、うん、この私に話してみな。どんな悩みでもうまっと解決してやるぜ。でも人に相談することでもないし。いいからいいから、心も体も裸になりな。Hey!
ツラギ舞い忍ぶぜ。はるか舞い順次ちゃん、夜桜鎮魂の夢に沈みましょう。いざ聖火の宴に舞い散る。夜桜、カツラギたちに追われてるのか。玲子さんか、お願いじゃ助けてください。カツラギさんとはるかさんがわしにセクハラしようとしてくるんじゃ。ちょっとだけだって、怖がらなくてもよいです。そうよ、優しくしてあげるから。モテモテだな、夜桜。だがその悩み、私が解決してやるぜ。それはありがたって、なんでレンカさんまでわしに触ってくるんじゃ。てやねえ、セクハラされるのも慣れれば問題ない。だから私もセクハラを廉価、あたいの獲物は渡さないぜ。独り占めは許さないわ。ガーン、お詐欺してんのよ。まだもう探してね。気持ちいい。気持ちいい。それが間違っとると言うんじゃ。ちょっと一気に飛び上げ、待ちだ。これで終わっちまうのか。どれ、これだけじゃないだろ。
スミン、いざ聖火の宴に舞い散る。いざ聖火の宴に舞い散る。待ってくれって、悩みを解決して何が悪いんだよ。解決なんぞしとりやせん。お前はただ騒ぎを大きくして暴れていただけじゃ。そんなことねえよ。私のおかげでみんなは笑顔になってたはずだ。見るんじゃないよ。技あり。いや、笑顔になってたのはお前だけじゃ。あれ、確かにそうだったかも。この落とし前はちゃんとつけてもらうぞ。悪気はなかったんだよ。私はただ世のためを思って。悪気がないのが問題なんじゃ。破けちまったか。後がない。私は勝利の見越ししか担がない主義なんだ。先には死あるのみ。もう終わっちまうぜ。どうだかの、祭りは始まったよ。わしも逃げてないぞ。死ね。決着。かな、あたし参った。少し調子に乗りすぎちまったぜ。くすぶってちゃ止めらんないぜ。まあ迷惑かけたのは事実だしな。謝るときはすっぱり謝るぜ。私のこの格好は。レンカちゃん、よく似合ってるよ。写真撮っておくね。